はい、どうも皆さん、こんにちは。マリノスをこよなく愛する男、シンです。皆さん、こんにちは。サッカーをとことん愛する男、DJ トムです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。いやー、昨日は初めてですね、私たちのチャンネルにマリノスの選手が登場してくれたわけですが、その正体は天野純選手でした。ネットはもう2000人ぐらいになってんのかなと思ったら、6人ぐらいしか増えてないです。本当にこれ甘くないんだなって。夢に黒田監督が出てくるんです。夢に黒田監督 いや、黒田監督ね、僕らが話してたら、DJ トムがね、絶対直伝してるやろって言ったら、本当に直伝してたみたいですね。直伝のソース見つけてきましたもんね。このチャンネル見てくれてる友達から送られてきた、藤原雄大選手がね、町田ゼルビアから大分トリニータに移籍する際のコメントに、FC 町田ゼルビアに関わる全ての皆様、1年間お世話になりました。去年チームとしても個人としても結果が出ておらず、腐りきっていた自分にもう一度一緒に頑張ろうと、黒田監督が電話をしてくれたことが全ての始まりでしたと、コメントをしております。これ、挿入しておきますね、画像。まさか、本当に直伝をしておりました、黒田監督。それはもう黒田監督のもうできることですね。青森山田の。いや、もう、コールセンターの人より電話してんじゃないの？今忙しいんじゃないの？いや、すごい電話してる。左でも、どっちでも、両サイド電話。迷惑、ただの迷惑。両サイドは聖徳太子でもできん。足どこ？いや、黒田監督かと思いきやかまじいっす。マジ？黒田監督かと思いきや今ドナウジーニョ。いや、お前よりドナウジーニョの方がはっきりだよ。まあ、それはどうでもいいんですけれども、ごめんなさい、ちょっとそれてしまいましたが、まあ、マリノスに関する情報もね、結構2、3入ってきているので、そちらに関して。緊急で回しましょうとね、こんな に緊毎急日。で回します。今日も緊急で回してます。マリノスに関する情報がね、入ってきているので、緊急で動画を回しておりますが、まず一つ目、エウベル、まさかの新ユニフォームのモデルになっているんじゃないか説。これはマリサポが湧いてますね。マリサポが湧いてます。あのフォルムはエウベル、そしてあの背番号7番はエウベルなんじゃないかと、皆さんざわついてますが、どうですか、この辺は。いやー、もう発表するにはいいタイミングですよね。なんかちょっとこんだけもうじらして。いや、こんだけじらしてね。1月6日に昨年はブラジル人トリオ更新発表があったみたいなので、今日、本当に1年前の今日に発表があったみたいなので、そろそろブラジル人トリオの更新発表があるので、ブラジルトリオというか、まあ、カルテットなのか、4人だと。まあ、発表があるのではないかと思っておりますが、ただ、そのエドゥアルドの去就がちょっと危ういのではないかと、ざわつきが出始めている。まあ、この辺はどうですか、DJ と。まあ、エドゥアルド選手もね、結構クラブ渡り歩いてますからね、国内で。かなり国内で渡り歩いてるので、普通に移籍してもおかしくないです。名古屋グランパスあたりどうですか？ありそうじゃないですいや、今センターバックが今国内見てると欲しがるチームが多いんで、か。そうですよね。でもそのうち移籍しすぎて鈴木孝之のキャリアみたいな。あとマルキーニョス。マルキーニョスな。すっごい長いから。すっごい長いけど、どこでも活躍しちゃうっていうね。エドゥアルドね、本当に移籍しかねないですし、まあ、あれだけいい選手なので、どこも欲しいでしょうから、まあ、ただね、マリノスからしても、もし契約年数が残ってて、まあ、どうしても売らざるを得ないってなった場合は仕方がないと思いますし、渡辺選手、新潟から取って、ね、つい先日には、本当にこ、あの僕らが話してた、セルティックの小林祐希選手も結構現実的にマリノス入りが騒がれ始めてきているので、まあ、こうなると、角田君、まあ、エドゥアルドの去就っていうところは非常に怪しいところはありますよね。本音を言うならどちらか残したいですよね。まあ、どちらか残したいですよね。ただね、そうなると左利きのセンターバックめっちゃ増えますよね、うちの。確かに、めちゃくちゃ多いですね。誰がいるんですか？エドゥアルド。角田選手、渡辺選手、小林祐希選手、前から小林祐希選手。あれ？なんすか、それは。小林祐希？なんて人めっちゃ多いんですけど。なんで？いや、えって、何それ、黒田監督います、スタンドに。本当。直前候補の今探ってんだろ。僕も昨日突如ね、ネット見てたら、小林はい。祐希の記事を見つけて。いや、本当ね、DJ トムからも来ましたし、あとマリサポの星野君からも、入ってきて、結構星現地のね。誰やねんって何言うの、それ、もう、星野。現地のね、
まあ、説明しといたらいいんじゃないですか、星野くんぐらいだったもん。星っていうマリサポの、ね、マリサポの友達がいるので。星野くんの情報は、星野くん情報は結構強めっていう感じですか。強めです、強めです。毎日朝一来るんですっけ。ホッシーがね、毎日朝一、まああの、あんま強くないです。強いのも弱いのも全部送ってきてくれますので。ホッシーから、ホッシーすごい ありがたいですので。LINE 公式や、もう。でね、まあ、そういったところでマリノス、こういった形で去就が騒がれておりますが、僕らはツイッターも三度の飯よりサッカー観戦というポッドキャストの方も持ってるんですけど、そこでなんかマリクルーズさんっていう方、マリサポの方をフォローしてるんですけれども、そのマリサポの方が浦和のソルバッケンですかが、なんかとんでもないとんでもないっていうすごい恐怖を感じてるツイートを見つけまして、そんなにやばいんだ。怖いなー怖いなーって。時期全然ちゃうやろ、厚着してるやろ、もっと。浴衣にカナダグーズ着てたよ。浴衣にカナダグーズ。怖いなー。じゃあ浦和君着て。浴衣に稲川淳二カナダグッズ着ねえんだよ。いや、それは知らないけど。寒いなぁ。カナダグッズ着てる、カナダグッズ着てる人言わないんだろ。カナダグッズ着て寒いって言うの、絶対足寒いやん、浴衣の。足が寒いだけ。でね、まあソルバッケン、マリクルーズさんがね、わなぁ、怖いなぁって言ってて、とんでもない選手みたいですね。マリクルーズさん曰く、エウベルよりチート級のウィングが来るよって言ってるんですよ。いやもうとんでもない。これもチャンネルでも言ってたじゃないですか。今はヘグモ監督。ヘズマリュウじゃない。ヘズマリュウは浦和の監督やらん。ヘグモ監督。ヘグモはい。あのウィングシステムを敷くっていう。あ、そう、ウィングエグいやつ置くんだ。ウィングのシステムをなんか。いや、最後部じゃないの。いやでもどうです、ベジェットさん言ってくださいよ。ソルバッケン、ノルウェー代表みたいですけども、あの配置。配置は、ワントップハーランド、はい、トップ下ウーデゴ。ウーデゴ。右にあのソシエダとかにいて、久保君とめっちゃホットラインに渡ったセルロート。セルロート、はい、いい選手。左がソルバッケン。いや、このメンツの中にソルバッケンがいるって、えげつないですね。だからといって、周りがすごいからといって、ソルバッケンがすごいとは限らないです。だって、ノルウェー代表、ユーロ本戦も出れませんし、ワールドカップも出てませんし。あとは J リーグ初挑戦っていうところでね。J リーグ初挑戦っていうところでどうなるのか。ただ、そのマリクルーズさんは非常に怯えてました。本当にこんなソルバッケンが来るのかと。まあ、モウリーニョが認めたらしいですよ。ローマだったんでしょ、ソルバッケン。もともとアルテやってるんですよね。ポイブラテン。あ、そうなんだ。で、あの、ポデグリムトってチームにいて、うん。その時に、欧州のカップ戦でローマってやって、6-1で勝ったんですよね、ポデグリムトが。すごいね。で、その時に2点取ったらしいです。あー、ソルバッケン。で、そっからローマ入りらしいです。もうなんか、チート、エウベルよりチート級っていうので、さすがに僕も怯えちゃいましたよ。レッツは来年ちょっと厄介なチームになりそうですね。あの、もう穴を埋めましたよ。誰だろう？ホセ・カンタの。いやいや、カンタじゃないのよ。メイちゃん、メイちゃんのお姉ちゃん、うん、じゃない、うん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 、いやいや、あいつ、うん、で、お前、つぎあきちゃんでも炊いて白ご飯で持ってこい。つぎあき持ってこい。あの、カンタが、うんって思ったら、おはぎだけど、おはぎは米から作るじゃないのよ。ちゃんと、もう、おはぎ作ったじゃないよ。カンタもっと歯きれいなのよ。いやでも、ホセカンタ選手のあの、カンタトトナリのトトロ。ぴったりの補強なんじゃないですか、これは。まあそうですね。もうこれ、レッツは来年強敵ですよ。どうするんですか、マリノスは。マリノスはただね、着々と順調に契約更新も進んでおりますし、まあ、補強も進んでおります。まあ、エウベルも残ってくれるでしょう。怪我人が戻ってくれば盤石の体制と言っても過言ではないです。全力でぶつかり合いましょう。全力で浦和レッズを叩き潰す。北欧路線の浦和レッズ、ブラジル路線のマリノス、これがぶつかり合う。ぶつかり北欧対ブラジルや。北欧対ブラジル、ブラジルが勝つだろう。これは誰もがブラジルが勝つと思うだろう。僕ら開幕戦も行くんでね。
あ、開幕戦国立行くので、ぜひ皆さん挨拶できる方は挨拶させてほしいので、また引き続き新体制発表会とかでもね、サプライズがあるかもしれないですし、まだまだ移籍期間ね、契約更新しても油断を許さないのが移籍期間なので、ね、チアゴ・マルチンスも、高岡も契約更新してから持ってかれましたから、ちょっと気を引き締めてね、抜かれないようにフロントは頑張ってほしいですね。随時配信していきましょう。こちらも随時配信していきますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございました。よいしょ。